ラブラボ MC のアートプレゼン式です。よろしくお願いします。そして今回のゲストは以前ご出演いただきました日本画家の長司紅子さんでございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。長司紅子です。では最初になんですけれども、最初に番組の簡単に説明だけさせていただきたいと思います。ラフラボはですね、芸術をラフに楽しく身近に感じてもらうことをコンセプトとしておりまして、ゲストに幅広いジャンルよりアーティストを迎えて、作品の紹介、制作や活動に関する質問やプライベートのお話など様々なお話を聞いていく芸術応援バラエティでございます。過去にもいろんなアーティストさんがご出演いただいておりますので、アーカイブから気になるジャンル、アーティストさんがいたらチェックしてみてください。チャンネル登録も今のうちによろしくお願いします。ということで、大変ご無沙汰しております。お待たせしてます。いろいろお話聞きたいんですけれども、その前にちょっとラフラボにご出演第1回目のゲストでご出演いただいて、そう1回目なんですよね私、まあ、ありがとうございます。その説ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっと僕どのぐらい前なのかなと思って辿ってみたら2018年の6月でした。そう、ちょうど個展をやってて、なんかそのお話をさせていただいた気がするんですけど。そうですね、大きい作品のさ。そういや、あの説はちょっと我々まだ力不足でございまして、めちゃくちゃ緊張しててこっち側がとんでもないです。なんか久々に動画を見返してなんか懐かしくなりました、はい、そうですね、僕も見返してもうちょっと途中で見れなくなっちゃって、自分で恥ずかしくなっちゃって、やばい、もうめちゃくちゃ顔もうカチカチだし、もうこんなになってるじゃんみたいなこいつやべえなって思いながら見てましたいやあれもいい思い出ということです。でもすごい4年も続いて、あ、そうなんですよ、ね、すごいなと思いました。当時はあのスタジオで収録させていただいてたじゃないですか。でコロナになってこういうズームな形になったんですけれども、はい、やっぱこのズームとまだちょっと会話し始めて、まだ全然あれですけど、うん、あのスタジオでの収録だと結構やっぱりアーティストさんとのこの何ですかね、会話してての会話の距離感といいますか、会話でもやっぱパスがあるじゃないですか、アイコンタクトとかやっぱ表情で、それがなかなか難しいなっていうのがあって。そうですよねでやっぱ会議とかもなんか結構難しいなと思ってるんですけど、なんか紅子さんって結構あの最近もアパレルのコラボだったりとか、いろんなあの企業案件といいますかやられてるじゃないですか。そういうのってコロナ中はズームでやっぱりやられてたんですか、打ち合わせとかは。そうですね、結構ズームが多かったかな。あとはもうメールのやり取りとかも多かったですけど、でもやっぱりね、なんかこういうのが慣れてきてしまうと、もうこれぐらいになってなんかもういくつもできるようになってもズームっていうことが多くなっちゃったので、でもお互いの時間的にこう合わせたりとかしやすいからいいのかなとは思いますね。なんかそう、以前とそうコロナ前とコロナになってのこのご活動の変化みたいなのってありました？その企業案件とかミーティングのあれとかも含めて。まあ、でも直接ちょっとご挨拶ができない、名刺交換ができないっていうことはすごいあるなって思いますね。まあこういうやり取りはねさせていただくんですけど、例えば改めてこうよろしくお願いしますって名刺を渡しする機会っていうのがすごく減ったなっていうふうには思うので、なんかちょっとこうやっぱりなんて言うんでしょう、また次のお話ってなっていくのがなんとなくちょっとこうあっけなく終わっちゃうじゃないですけど、あちょっとそういう感覚は少しありますね。やはりこう人間同士でつながってる感がちょっとだけなくなっちゃいますよね。ちょっと薄いかなって思います。やっぱそれは直接お会いした方っていうのがやっぱ人間との距離感というか温かみだったり、そういうので今後もまあつながれてたりはやっぱするっていうのは大きかったりしますかね。大きいと思いますね。やっぱりメールだけで本当にご挨拶せずに、こういうズームとかもなくて終わっちゃうっていうお話もあったりもするので、今までだと結構こう、じゃあちょっと一度お会いしますかみたいな流れになってたと思うんですけど、それがないくて、皆さん割とリモートでお仕事されてたりとかするから、なんかその会社に出勤してなくて、まあ、ご挨拶もできないみたいな状態。だからやっぱ顔を知って思い浮かべてお仕事するのと、まあこうお名前だけでお仕事をするのと、まあちょっとやりにくい部分も正直あるかなとは
あー、なるほど。逆にこうメリットみたいなのってありました？やっぱり時間ですかね。やっぱ選択を直前までしてても、あ、ズームの時間だっていう風にできるっていうのは、私埼玉に住んでるので、やっぱり都内にポッて出れる、まあ大宮なんでそんなにね距離はないんですけど、やっぱりちょっとこう一足出さないといけないので。そうですよね。そこではすごく便利だなとはやっぱ正直思います、やっぱそこでこう制作の時間を取れるっていうのは結構大きなメリットかもしれないですよね。そうですね、移動時間を、うん、はい、大きいかなと。ありがたいですね。でもやっぱそういう意味ではとても、僕なんてこの Zoom で、このラフラボも Zoom をやり始めたのコロナになってからなんですけど、それでお会いしてお話とかして、その後もなんか Zoom とか LINE とかでお話しする作家さんってなんか結構いて、で、あの個展やります、久しぶりにやりますみたいので遊びに行った時に、初めましてなんだけど初めましてじゃないみたいな感覚。そうですよね。なんかすげえ距離感が縮まってんだけど、初めての肉体としては初めて会うから、なんか中途半端な距離感みたいなので、なんとも言えない感じで、あみたいな、そうそう、初対面でもないですよねみたいな、一応名刺はお渡しして。そうですよね。すごくわかります。あれなんかそれこそ本当にズームとかこういうリモートになってからのご挨拶っていうか、直接お会いする時の空気感っていうのは、今まで体験したことのないなんか距離感というか、謎の空気がありますよね。あります、ありますね。だいぶ慣れてはきましたけど。そうですよね。なんかそれこそベンコさんとか個展とかたくさんやられてるじゃないですか、まあ、グループでも出られてたりしてて、なんかそういう会場でこう来たお客様とかもなんかこうやっぱ今までとは変わったりしてます、その集客面でとか。あ、でもね、やっぱり足を運んでくださる方は減ったなとは思います。ああ、やっぱりそれはちょっと感じてしまう部分は正直あるかなっていう。やっぱりこう遠方でも来てくださってた方とか、やっぱりこうね、もともとフットワークは軽かったけど、やっぱコロナとかが心配で、やっぱ都内にはポッと来れないとか、そういう方も多かったりもするし、やっぱご高齢でやっぱりこうあんまりフラフラするのもっていう方とか、やっぱあの方最近会えてないなとか、名前見ないなっていう方はすごくちょっと増えた気はしてますね。そうですね。でも逆に、そう、なんかこうネットでの問い合わせは増えた気がしてます。ああ、なるほどなるほど。ってことは逆に言うと、今までよりもネット上での情報拡散っていうのはできてるのかもしれないですよね、広がりは。そういう意味では、だからそういうのを見る人が増えたんじゃないかなとは。今まであまり見てなくても、あ、ちょっとこういうので情報が得られるんだとか、あ、こういうところで絵を買うことができるのかとか、そういうのがちょっと当たり前になりつつあるっていうのはすごい感じてはいますね。なんかそれがあったから、その案件というか企業とのコラボとかも増えたりとかっていうのもあったりしました？そうですね。で、結構多分ツイッターとかそういうものをこう活用するようになってるんじゃないかなというか、こう足を運んで展覧会見てお仕事が来るっていう話ももちろん今まであったけど、なんかやっぱりこう広がったというか、あ、こんなところからのお話が来るのかみたいな、なんかそういうところもあったりもするので、やっぱりもうネットがすごいこう広がってて、だからこそ、なんでしょう、私たち作家はもっとやっぱ拡散していけばいくほど、見てくれるっていう機会は増えてる気はするので、やっぱりそういう企業さんとかもそういうところはちゃんと見てるんじゃないかなっていうのを、すごい肌に感じるようにはなった気がします。ああ、なるほど。その紅子さんが思う SNS の作家がうまく拡散する、拡散というか情報をどんどん配信する、コツとか、こういうところをやった方のがいいよってあったりします？でもルーティーンじゃないですかね、やっぱり。なんかこう毎日、例えば私は朝となるべくお疲れ様をやるようにしてるんですけど、ツイッターだと。なるほど。そうすると1日2回は絵をツイートするんですよ。絵だのこう制作風景だの、その活動に関わる投稿とかですね。そうですね。なので、まあ、2回は毎日更新をしてて、だから、まあ、なるべく人が見そうな時間にしてはいるんですけど、
まあそういう中でこう毎日すること、うん、時々するバーってやるとかじゃなくて、なんかこう毎日ちょこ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 、絶対にこう出現しないっていうことがないようにちょこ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 、あーなるほど、その相手のタイムラフォロワーのタイムラインとか、そうですね、そうですね、ちゃんと思い出してもらえるというか、うん、ちゃんと毎日目にしてるなんとなくっていうことを大切にしたりだとか、まあ展示をやってる時はもちろんですけど、やっぱりそれでなんとなく気にかけてもらうってことが忘れられないようにする。ああなるほど、知ってもらうっていうか忘れられないようにするっていう考え方、うん、いいですねって思ってます。やっぱりたくさん作家だっているし、うん、その方が好きな作家さんもたくさんいたりするでしょうけど、やっぱりこう忘れられないように、だから私が展示をたくさんしてるのも、あこの人ちょっと気になるなって思った時に、あ今展示やってるじゃんっていう風になって足を運んでもらうっていうことができるようにしたいと思っていて、なのでまあ月に1回ぐらいはやっぱどこかで映画が見れる機会を作りたいなっていうのはすごい思っているんですね。なのでその忘れられないようにするっていうところはすごい大事にしてます。なるほど、大切ですよねそこ。ラフラボカメラの中心からずっとぐるっと回れるように見えるやつで、うん、むしろこれがあるからこそ、うん、もうより展示会に行ってみたいという方も、うん、ちょっとこういうお話をしていると尽きないんですけれども、皆さん作品をね見たいなと思っていらっしゃると思うんですけども、まあ、生の作品をねぜひ見ていただきたいんですけれども、こちらちょっと画像になりますけれども、作品を見ていこうと思います。じゃあまず、はい、一作品目ですね。はい、こちらになります。はい、迎え火でございますね。こちらの作品なんですけれども、まずタイトルからちょっとお聞きしたいなと思ってて、はいはいはい、タイトルのこの迎え火っていうのと、まあ、作品のメッセージ性っていうのをどういう紐付けというか、コンセプトだったり内容だったりするんですかね。ね、実は逆向きの構図で、昔2018年だったかな、それこそラフラボに出させていただいたぐらいの時期に、ともし火っていう作品を書いてるんですね。で、その作品の、まあなんて言うんでしょう、時間経ったバージョンみたいな、なるほど、イメージで書いていて、まあその時書いたものと、まあ、逆向きで、髪の毛もその時短い髪の毛の作品で、で今回長い作品なんですけど、うん、まあ、蝶々の向きも逆なんですね。で、なんて言うんでしょう、私もやっぱこの4年間でものすごくいろんなことがあって、でまあ結婚もしたし、まあ、この間出産もしたし、なんかそういうことでやっぱいろいろこう心を動かされることがものすごく増えたというか、まあこういうコロナもそうですけど、はい、うん、なんかこうやっとこうなんて言うんでしょうね、私もまあもうそれを書いた頃からはだんだんこう穏やかになってましたけど、やっぱりこう心がこうまだ忙しい時期というか、若くてわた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 いろんなことに惑わされて、こうガチャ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 してた時期ではあったので、まあそういうなんて言うんでしょう、割とこうさよならするものの方が多かったというか、なるほど、フェリーをするね、なんかそのまあこう自分の中で整理をして、で自分の中にこう大切なものを残していくっていうような感覚で書いた昔の作品と、でまあそれがこう旅立っていろいろこう生産されて自分の元にこう戻ってきた、うん、でなんかこう自分の中でじゃあそれを受け入れようっていう、なんかまあだんだんこう自分の中の器が広がったっていうこともあるんですけど、まあそういう温かい目でいろんなものが見れるようになってきたなっていう感覚があって、でなんでまあ今回それを書いたっていうのは、まあその自分がその4年経って、でまあその受け入れるっていう姿勢というか、これからのスタートとしてまた新たに自分が進んでいくっていう中で、まあそういうものも全て受け入れて進んでいこうっていう気持ちで書いた作品です。あ、なるほど。はい、でだからもう時の流れも感じさせるように髪の毛も長くなったりとか、うんうんうん、
なるほど。この作品は大きさはどのぐらいなんですか？8号ですね。あ、8号なんですね。はい。メリコさんの作品って額装がすげーおしゃれじゃないですか。あ、ありがとうございます。かっこいいやつ。あれに入れると結構というか少し大きめな感じですよね、一般のご家庭で。そうですね、4センチぐらい広がるので、だからまあ額装までで言うとちょっと15近いサイズになるのかなと思いますね。作風で変わったりしましたか、お子さんが生まれてとかできて。そうですね、なんか私は全然変わったつもりないんですけど、やっぱ全然なんか違うってお客様はおっしゃってくださるので、柔らかくなったねとか、優しい感じがするとか、やっぱすごくそれをおっしゃっていただくので、自分のわからないところではなんかそういう感覚になってるのかな、作品はっていう風に。すごい。あー、なるほど。じゃあベリコさんの中でここをちょっといつもと違う描き方してるなとか、こういうなんかスタイルのなかなか描かないけど最近描くようになったな、好きだなっていうのはなくって、そうですね、見る側が自然とそういう風に感じてもらえてるというか、うん、そんな気がします。あ、じゃあもう本当にこう内から溢れる母性みたいなのが作品に乗っかってきてるのかもしれないですね。乗ってるんでしょうね。なんか何も私は変わってないつもりですけど、やっぱり変わってるんだなっていうのを改めて、そういうことをね言っていただくと感じる部分がありますね。確かに。あ、でも迎え火ってこの作品の瞳、はい、目の部分とかをこうクローズしてみたりすると、うん、このメリコさんのこの何ていうんですかね、強いけど優しいとか、うんうん、そういう感じの目のイメージなんですよ、僕は。こうキリッと切れながら感じなのでなんですけど、確かにっていうか、そう言われたからかもしれないんですけど、結構優しさが強めに目に感じるかもしれないですね、うんうんうん、今までよりも。そんな方が割と柔らかいっていうのをすごくやっていただくので。あ、使ってる色も変わってないですよね、うん、そこまで。変わってないですね、そのままいつも通りのはずなんですけど、ね、不思議なもんですよね。不思議ですよね。なんかそういうところが面白いですよね。やっぱ作品とその作家の人生観というか、その人生が乗っかってくる感じが本当面白いなと思ってる作品って。そう、なんかやっぱアートなんだなって思う瞬間なんですよね。なんか自分がこうあしたいこうしたいっていう気持ちももちろんあるんですけど、なんかやっぱり私はもう毎日絵を描いていて、もうね10年以上絵を描いていて、うん、なんかこう何も変わらず描いてるつもりだけど、やっぱりその年代年代で絵が全然違って、うん、やっぱりそれは自分の置かれてる状況下だったりとか、そういうものが影響するっていうのは、特に私の絵なんてずっと変わってないんですよ。あの表現の仕方、うん、人物一人にあまり色を加えずに白バックで強めの女性っていうのはもうずっと変えてないので、だからこそ分かりやすいというか、うん、なんかこうひしひしとそういう表情とかで分かってもらえたりする部分なのかなっていうのは最近すごい感じます。そうですよね。だから年代ごとのビンコさんの作品バッバッバッって並べたらその時のメンタリティとか、そう状況とかがなんとなく見えてきたりすると思う、ね、分かっちゃうと思いますねあ、この時結構心大変そうだなとか、あ、ウキウキしてるなとか、そうそう、筆の感じとかでもきっと分かるんだろうなとか思いながらいや、だからそう、本当面白いですよね、それ。そうですね、だからどの作家にもきっとそういうことってあるんだろうなって思うと大事だな。そうですよね。それがやっぱ生の作品を直接見るとより何かやっぱ感じますよね。はい、そう思いますね。筆のタッチとか、うん、そういうの流れとかがより明確に分かりますもんね。うんうんうん。なるほど。ラフラボー Facebook 広告のですね、出稿代行サービスっていうのをちょっとやっていきたいと思うんですけれども、普通に文章と、あとまあ必要であれば写真、はい、とか、まあ、あと動画も載せれるので、専用のツールがあるので、ジャンルだったりとかそういうのをいろいろ絞ったりできるんですね。でさらに自分の友達だけに出すとか。いや、ちょっと次の作品も気になるので行っちゃってもよろしいでしょうか。はい、どうぞお願いします。はい、ありがとうございます。では2つ目の作品ですね、こちらです。ここからございますね、はい、こちらの作品もちょっとタイトルからちょっと聞きたいなと思うんですけれども、さっきの作品の迎え火もそうだったんですけども、タイトルの中にクトって入ってるじゃないですか、はい、あれも何かこう
なんていうんですかね、意味とかメッセージ性があったりすると思うんですけれども、はい、どういったこう意味とかでつけられてるんですか？なんかその後に続く言葉を考えてもらいたいというか、なるほど。そう、前もお話ししましたけど、私はその隙間を描いてるつもりでいるので、なんかこう言い切らないとか、まあそのなんてその人にとっての何かっていうところを大事にしたくて、なので丸とか点とかって、まあ、結局文章なんですよね。タイトルってもう単発なんですけど、ただ長い文で説明するのはなんか違うなって思っていて、それは説明になってしまうので、そうなった時になんか含みを持たせたいというか、まあ、特に考えてるわけではないんですけど、丸とか点があることによってその後何が続くのかなとか、その前に何が入ってたのかな、この文章にはとか、なんかそういうことをこうイメージとして膨らませてもらえたらいいなと思って句読点をつけてます。なるほど。いや、こちらのここからっていう作品は、ここから何かスタートしたり何か終わったりとか、そういう含みを持たせてるなと思うんですけど、この作品自体はもうどちらにでも見えるようには、もちろん、まあその見る側の人のその精神状況だったりとかで変わるようにってお話を以前もしたと思うんです、させていただいたと思うんですけども、まあそういった感じで作られた作品ってことなんですかね。そうですね、まあ自分の中ではまあどっちかというとスタートの方向なんですけど、まあどちらでも撮っていただいていいなと思っていて、そうなんで、まあ浮かしたっていうイメージなんですよね今回は。あんまり私こういう絵描かないというかな。いや、そうですね、なんかちょっと珍しいなと思う。メルヘンだなってそうです、ね、ちょっとやらかしたかしらとか書いたんですけど、なんかね、すごい青を使いたかったんですよその時、ものすごく青の絵の具を使いたくて、もうこれはなんかふんだんにもう群青使いまくろうと思って、じゃあどうやって使おうかなって思ったんですけど、はい、なんか自分の中でやっぱりこう、まあ、最近蝶々もすごく増えてきたっていうのもあったんですけど、あまりそういう表現ってしたことないなと。なるほど。なんかこう、人物に何か加えてこう表現していくっていうことしたことないなと思って、まあ動画展の作品なんですけど、毎年1枚大きな絵を描いていて、でその大きな絵だとなんか自由が利くといいますか、やっぱちっちゃい画面だとなんかやれることってすごい少ないんですけど、これ80号の作品なんですね、大きいので、なんでじゃあもう盛大に羽を描いてやろうと思っちゃったその時は。でそれで私自身もやっぱりここから何かがどんどん変わっていって、やっぱ生活も変わっていきますし、やっぱ絵を描く向き合う時間っていうのも減ってきたりとか、やっぱそういう中でのまあ決意表明じゃないですけどもうこれからもちょっとこう書いていくぞっていう気持ちもすごく強まってる、高まってる時期だったので、もう盛大にわっなるほどなるほどイメージでしたそうなんですね。なんかこうそこでなんかブルーっていうのを選択するっていうのもなんか面白いなと思ってて、スタートだけどちょっと落ち着いてる感じを感じさせるじゃないですか、ブルーって。はいはいはい。なのでこう今お話聞いてると、行こうぜみたいな、情熱みたいな、もう灼熱感があるじゃないですかどっちかというと、ちょっとそういう感じですよね。でもそのブルーだったり落ち着いてたりもう、その空気感がこうちょっと やっぱり優しいというか柔らかい感じは感じたんですけれど、そこら辺は またなんか意識とかはされてたんですか、もう全くそれはされてなく。無意識ですね。あ、そうなんですね。全然無意識で、なんとなく自分の気持ちはベラベラしてるのに青を使ってましたけど、うん、まあそのメラメラ感が足元らへんにありますよね、こうなんかこうキラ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 っと、キラキラキラっていうのと、あとなんかドラゴンボールのスーパーサイヤ人になった時に 石つぶてみたいな、こう、あ、そうですねパッパッみたいな、ちょっと そういうところに出てるのかもしれないですね。もうエネルギーが下からわーってきてる感じありますよね、はい、ちょっとなんかエネルギーを溢れた感じにしたかったというか、そのまあ自分の中では浮かした状況っていうイメージで描いたので、まあ、これからまた新しい第二の人生じゃないですけど、まあこうパワーアップしてパワー貯めて飛んでくぞみたいな、なんか全然そういう感じの
メラメラ感はないですけど。はいはい。でもそういうイメージで、はい、書きました。このちょっと制作のその技術的なというか、はい、ちょっとお話聞きたいなと思ったんですけど、はい、ここはこういう風に書いてるっていうのをちょっとお聞きしたいなと思ってて、例えば、うん、羽のこのラインっていうんですかね、金のラインというか、血管、はいはい、みたいな。ああいうのとかは、またこう、はいはい、なんていうんですかね、何で書いてるとか、こういう風に書いてるっていうのは、どう描かれてるんですかね。普通にいつも書く筆で書いていて、うん、私、細いやつで。そう、細い長い筆で書いてるんですけど、ダメだなって思うところがあって、ああいう左右対称のものっていうのは、うん、ちゃんと、トレーシングペーパーだのなんだのに、片方を書いたら、転写するべきだと思うんですよ。うん、なのに、それをしないっていう。なるほど。でやってしまうっていう。そうなんですね。そうなの。なんかあんまりそういう機械的なことをしなくてですね、後悔したんですけど、だからよくよく見ていただくと左右の羽が全然違うというか、それは この作品のそのちょっと後悔というか、あ、転写したらよかったなっていう風な思いがあるんですか。そうですね、そのフリーハンドならではのやらかしと言いますか、ちょっとそういうところはあるんですけれども、まあそれもまあなんとなくこううまく出てくれたかなっていう作品にはなったと思ってはいるんですけどね、うん、なんか そこはご愛嬌だったりします。ご愛嬌なんで、まあ線としてはもうそういう筆で本当にフリーハンドで書いていて、書いていて、うん、紙のもう一本ずつこう、そうですね、入れていくじゃないですか。はいはい、あれと同じ筆を使われてるんですか。そうです。なんであれすごい画像だと分かんないんですけど、本物見ていただくと羽も全部筋で書いてるので、なんか そういうところも見ていただけたら嬉しいなっていうのは。なんかベタでうわーっていうのはあんまりやらないんですか。わーっともやってはいるんですけど、その後の埋め作業っていうのが、あの羽もね、下に模様を重ねてたりとかするので。なるほど。そうなんです。よく見るといろいろ線があるので、うんうんうん、なんかそういうところがまあね、写真と生のまたその差なの、ね、だからこのひたすら線引いてます。なるほど。この下のこの何ですかね、木というか、はい、羽の周りのゴールドのわーってなってるやつとかは、はい、あれはどうやって描かれるんですか、細かい粒子。なるほど。シュッてやってます。あ、こうバレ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 ってレシャーってやるってことですか。なんか一発本番みたいな。そうですよね。そうですね。ちょっとあーみたいなこともありましたけど、でもそうですね、なんか歯ブラシのその技もだんだん上達すると言いますか。そうですよね、やっていけばやっていこうと。そう、エアブラシみたいな形で。そうですね、表現できるってことですよね。うん、やっぱエアブラシだとちょっと出具合とかでだいぶなんかムラができたりとかするので、うん、はい、ブラシってそれがないので自分の手の感覚だけでできるから。あ、なるほど。あ、そうなんですね。逆にだからどの種類の歯ブラシがいいとかあるんですよ。え、マジですか。これはダメ、あれはダメとかやっぱ結構あって、でこれは大きく粒が出るけどこれは細かく粒が出る歯ブラシだなとか。あ、じゃあ結構薬局屋さん行って歯ブラシいろいろ買ってみてやるんですか。そうです、そうです。ちょっと変な人に歯ブラシ何種類も買って、あ、これいいなみたいな。面白いですね。今んとこアマゾンのなんか大量に入ってる歯ブラシが良かったんですけど。本当ですか。硬めがいいんですか、やっぱり。硬めがね、意外とね微妙なんですよ。硬くもなく普通が一番いいっていうことに気づきました。あ、そうなんですね。硬すぎるとちょっと跳ね返りが強いみたいな。そうなんですよ。なんかうまい方向に行かない。でも、あ、なるほどなるほど。そう、しなやかな部分も欲しいけど、柔らかすぎると粒が大きくなっちゃうんです。ポテポテポテって。ああ、そうなんですね。へえ。なんである程度密度が多くって硬め。でも密度と硬さですね、じゃあポイント。そうですね、そうですね。硬すぎず。へぇー。話して。ラフラボちょっとかっこよかったですね。いや、別にかっこはつけなくてもいいので。なんかやっぱりその人のキャラというか。そうですね。
いや、ピーコさんは最近はそのプライベートのところとかでも、まあ、制作とどうしても絡んできたり、まあ、子育てとかもあると思うんですけれども、うん、はい、まあ、どういった感じでこう息抜きとかされたりしてますか？そうです。いや、でも本当に私はね、あの6月に出産をして、ありがとうございます。いや、そう、もうそっから日常がもうめちゃくちゃ変わってしまったというか、うーん、でもそうですね、まあ、去年の1年妊娠してる最中も同じでしたけど、なんでしょう、もう本当に毎日が光の速さで過ぎていくんですよ。あ、そうなんですね。もう忙しすぎて、忙しすぎて、なんか結局私の一日ってもう本当に簡単に説明できるというかもうあの朝5時に起きて、で朝ごはんしっかり食べたいんで準備して、であの子供を起こして、で主人が出勤するタイミングの7時に一緒に車に乗って、あのお子と一緒にアトリエに下ろして、はい、あ、なるほど。そうで、あの預けて親に、うん、で絵を描いてはちょっと何か呼ばれては上に行ってっていうのをずっと繰り返して、うん、でもう夜はそのまま帰って寝かしつけして私も寝るという、もう本当に本当にそれだけなんですよ。だからなんか絵を描く時間も今まで10時間ぐらい描いてましたけど、多分今描けて3時間とか。あ、だから頻繁に呼ばれるっていうのもあって。そう、あのね、もう親がすごい ちゃんと見てくれてるので、すごい気を使ってくれてて、もう本当にギャン泣きした時とかしか呼ばれはしないんですけど、うんうん、私もまあ気になるしうんうん、うん、でちょっと見に行ったりとかもするじゃないですか。そうですよね。でもそうなったり、子供のご飯の時間とかもありますしね。そう、もうね、もうそろそろ母乳はいいやと思って、もう完全にミルクにしてるので、まあ、その辺は楽なんですけど、もうなんて言うんでしょうね、やっぱり様子見てあげに行ったりとか、まあ、どれぐらいあるしてるのか、ね、やっぱ確認したりとかもするし、うん、やっぱり私がいないと泣いたりもするので、うん、ではそれでまた上がったりとか、そうですね、だからそんなことしてると本当に書けなくてまあそうですよね。そうなんで、私でも仕事とプライベートは分けたいと思ってるので、うん、あのアトリエでしか絵は描かないんですよ、うん、だから寝る前にちょっと描こうとか、家に絵の道具を置いてないので、うん、そういうこと一切してないっていうのもあって、だから本当にこの3時間4時間っていうのはものすごく貴重だったりして、うん、だから改めてなんかこうもうちょっとただ描くだけじゃなくて、少しこうちょっと、あ、こうしなきゃ、ああしなきゃっていう予定を立てるようになったというか。ああ、なるほど。 よりちゃんとスケジューリングを自分の中でしていくようになったみたいな。そうですね。だからちょっとそれが忙しいなっていうのはやっぱり思って、自分の頭の中もバタバタしてるんですけど、うん、でもなんか最近その私の唯一の楽しみってお酒とご飯だったんですよ、今までずっと。はい。でもうお酒も飲んでないし、でご飯も急いで食べなきゃっていう感じが多すぎて、でどっか外食行ったりとかもできるわけじゃないし、なんかそれも楽しみなくなっちゃって、だからないんですよね。マジですか。今じゃあもうその楽しみみたいな、趣味じゃないですけど息抜き的なのが。そう、本当に音楽聴いたりとか、そういうのは制作しながらありますけど、あと私ゲーム大好きなんで、ゲームやりたいんだけどゲームやる時間ないんですよ。そうですよね。今のお話聞いてたらもう全然ないですよね。で、まあ、夜寝かしつけがまあ大体8時から9時なんで、まあ、そしたらもうずっと寝てはくれるからいいんですけど、うん、夜泣きとかもしないし、はい、なんだけどそっからゲームをやる元気はないんです、正直そうですよね。もうエンプティーいっちゃってますよね、体力。そうなんです。もう私も眠いみたいな、うん、寝るっていう感じで、私も10時にはもう寝ちゃってたりするので、はい、だからそうなるとゲームやる時間もないから、最近まあすごいなんかあれですけどバイオハザードが大好きなんです、ね、はいはい。で最近出たんですね。あ、そうですね。新しいの。それをやりたくてしょうがないけど無理だからゲーム実況で楽しむっていうやってる風に思うっていう、はい、一緒にゲーム実況で楽しもうと思って制作中に横でゲーム実況流してるっていう、それがまあ唯一のちょっと息抜きといいますかやばいですね。めちゃくちゃ忙しいですね本当に忙しい。なんか思ってた以上に忙しいというか、
ね、こんだけ助けてもらいながらの生活をしてるのに忙しいので、うん、これワンオペとかで制作してたりとか仕事してる人って本当にすごいって思っちゃいます。うん、そうですよね。なんか女性の作家さんってやっぱ結構お子さんができると何年か、それこそ手が自分の手から離れるまでは10年とかはお休みされたりする方すごい多いじゃないですか。いいですね。やっぱりなんかそういう、なんですかね、気持ちとかも分かったりしますか？これなかなかやっぱ本当に今おっしゃったワンオペは無理だなっていう。いや、分かりますね。そうだから、あ、まあもうなんかちょっと書きたくないやっていう時も正直あるはあるですけれど、でもなんかその出産して1ヶ月間本当にまあ安静にしてなきゃいけないので、はい、絵描けなかったんですよ。あと産前の1ヶ月とかも書いてなかったんですけど、やっぱりなんか気持ちがなんかちょっとダメになるというか、私はやっぱり絵を描いてた方が元気だって思って、うんうんうん、なんで私はだからどっちかというと休んでは多分いられないと言いますか。なるほどなるほど。書いてた方が心が元気っていう。でそれに気づいたので。なるほどなるほど。あ、じゃあある意味そのいい気づきができたっていうのもありますよね。そうですね、そうですね。なんで割と、うん、やっぱり仕事人間というか、改めて決意したというか。おー、かっこいいですね。それは思いました、うん、休んでらんないみたいな。ダメダメダメっつって、ダメダメ、休んでらんない休んでらんないって。なんかそわそわしちゃうみたいな。そわそわしちゃう、書かなきゃダメみたいな。もうやっぱりやっぱずっと書いてきたの でスケジュールがだからね、やっぱり少し緩めにはしてるんですよ、正直。やっぱ無理だなと思って、うん、そうですよね。そう、緩めにしててもそわそわするというか、あ、そっか、いいのかみたいな感じになってしまうというか。それでは最後になんですけれども、紅子さんからご案内をお願いいたします。はい、ですね、12月の展示ですね。はい、12月まだ結構展示があってですね、12月のまず1日から12月の10日、はい、が三谷拓也さんっていう日本画家の方ですね。その方との二人展が、初代にあるザロフさんっていうところでございます。まあ手をテーマにした展示なんですけれども、私ずっと三谷さんと二人展やりたかったので。あ、ようやく実現したという。そうそうそう、なんです。まあたまたま実現したんだけど、なんかすごいその、うん、楽しみにしている展示なので、ぜひぜひ皆様よろしくお願いします。あともう一つが、はい、12月の17日から25日クリスマスまでが、高橋裕二さんっていう可愛らしい作品を描いてる方と私とで二人展をまたやらせていただきます。こちらが京橋にある八犬堂ギャラリーさんっていうところでやりまして、私はなんと人物画を一枚も出さないという。おぉいや、 それ楽しそうですね。また惑星しか出さないんです。惑星展って。あ、惑星シリーズですね、紅子さん。はい、ちょっと人物を出さずに惑星だけを出すというすごいシュールな展示なんですが、皆様ぜひ惑星を見に来ていただけたらと思います。いや、ぜひチェックしてください。いや、紅子さんのね、その人物じゃない意外な一面といいますかっていうのを見れるってことですよね。はい、ぜひ概要欄とかからチェックしていてください。します、お願いします。それでは僕からもご案内告知させていただきたいと思います。はい、はい、僕はですね、ツイッターをやってまして、個人のアカウントと別にプロシードという作家さんの作品の、情報とかをリツイート、いいねとかしている情報アカウントみたいのを作っております。で、そちらをフォローしていただけたら、いろんな作家さんの情報がこう、まあタイムラインに流れてくるかなと思いますので、そこで、確認していただいて、気になる作家さんがいたらそれをフォローしてあげていただけたらなと思いますので、ぜひぜひ、プロシードで検索していただけたらなと思います。よろしくお願いいたします。ということで、はい、紅子さん、ありがとうございました。本日のラフラボ、これでおしまいでどうさせていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。今回のゲストは日本画家調子紅子さんでした。それでは次回もラフラを見てください。高評価、チャンネル登録もお願いします。それではバイバーイ